五条悟に匹敵？最強の芸人高場文彦の裏設定。実は五条悟にすら対抗できると言われる呪術廻戦一のチートキャラ高場。設定がガチでヤバすぎるの知ってる？術式超人の効果は本人が受けると確信したイメージを現実にすること。ダメージ無効化どころか死者を生き返らせる可能性すらある現実改変能力。驚くべきは高場本人が自分の術式を全く理解していない。術式内容を自覚するとイメージが制限されて弱体化する可能性がある極めて珍しいタイプ。最強に見えるけど弱点も明確。本人が面白くないと自信を失うと術式出力が激減。さらに芸人だからという理由で相手を殺すような笑いは絶対に否定する不殺の信念を持つ。死をまとう呪術師の中で唯一笑いを武器に戦う高場。みんなは彼が宿儺に勝てると思う？コメントで教えて。